明日17日の虎に翼第13話トラコは、米の断層の理由や貧しい生い立ちを知ることに。女優の伊藤沙莉、29、がヒロインを務める NHK 連続テレビ小説、虎に翼、月土曜前 8.00、土曜は1週間振り返りは17日、第13話が放送される。トラコ、伊藤たちの法廷劇の幕が上がるが、男子学生、小橋、名村新らの妨害によって、中止に追い込まれる。騒動は新聞にまで取り上げられてしまい、今後は女性らしい振る舞いを、と、学長、久保忠吉からも注意を受ける。足を怪我したよね、土井しおりを住み込みで働くカフェに送った、トラコたちは、米が働きながら弁護士を目指していること、貧しい生い立ちと断層の理由、そして、世の中を変えようとしていることを知る。朝ドラ通算110作目。日本初の女性弁護士となった、三淵嘉子、三淵嘉子さんがモデル。戦後の東京を舞台に、激動の時代を生きた、女性放送、トラコとその仲間たちの人生を描いた、リーガルエンターテインメント。伊藤の朝ドラ出演は、ひよっこ、17年前期以来2度目となる。脚本は、同局の、恋せぬ二人などで知られる、吉田絵里香氏。音楽は、森優太氏。主題歌は米津玄師の、さようならまたいつか。語りは、女優、小野真知子が務める。